現在はですね、はい、もう不動産、はい、負けの不動産ね、はい、を富の不動産に変えるという、はい、まあ大特集みたいなのやってるんですけど、ね、ですね、俺はですね2019年不動産バブル崩壊は必ず来ると、うん、不動産値下がりすると、はい、値下がりするの煽りの現代ですね。煽りの現代、まあでも今バブルだっては言われてますよね。だからバブルだっていうことは、まあ、株も上がってますし不動産も三井住友信託銀行の調査室調査部、新築マンションを多く手掛けている不動産大手には資金に余裕がある会社が多く、これまでは多少売れ行きが悪くても強気の価格を崩さず在庫を抱える余裕がありました。しかし18年から20年にかけて各社は大規模プロジェクトを控えていて、手元に資金を用意する必要は、そこで価格を安くしてでも新築マンションを売り払う動きがあると見ています。新築マンションの価格が安くなれば中古マンションにも影響が及び、19年には価格が安くなる可能性が大きいと。そうなの、安くなる、そうですね。シンガポール国立大学の清水千郎教授の研究によると、日本の住宅価格は2040年には10年より 46% 下がる、半分になっちゃうと、はい、2040年、はい、5000万円だった不動産が2700万円に下がるイメージで、はい、しかしこれはあくまで全国平均。私はこれからの不動産は価格維持上昇グループ2、半値グループ3、無価値マイナス価値グループの3つに分かれている、はい、長島氏によれば最も多いのが全体の7割を占める半値グループだという。毎年2から 4% の下落を続け、二十数年後に半額にまで下落する、うん、不動産どんどん下がっちゃうのかね。それはでも人口減ですから、まあそうだよね、もうこれはもう間違いないことですよね、はい、価格維持上昇グループは全体の1割程度要するに都心の駅近物件や地域でナンバーワンのタワマンなど超優良物件しかその維持上昇しないと、はい、問題は全体の約2割を占める無価値マイナス価値グループです。売ろうとしても引き取り手がおらず、固定資産で維持管理にコストがかかるだけ、持っているだけで損をします。あるいは所有者が空き家の取り壊し費用を負担して無料で引き取ってもらうしかない。すでに地方の田舎では現実になっていますが、首都圏でも近い将来にそういうところが出てきます。でオリンピック後が非常にやばいと、不動産価格が下がる。2033年には空き家は2000万戸を超え、空き家率は 30.4%、はい、空き家ばっかりになっちゃう。そうですね、どうするんだこの空き家。法律が追いついてないっていうのがありますね、うん、なんかテレビで見てびっくりしたんですけど、うん、結構駅前でも、まあ、横浜とかでも駅から近いところで、うん、ボロボロの空き家が、うん、奥っていう値段がつくような土地なのに、うんね、うん、空き家がボロボロであるんですよ、うんうん、なるんだよね。で結局ああいうのが日本全国にいっぱいあって、あるんだよ、うん、それなんと九州の土地と同じらしいんですよ。ああ、そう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 だね。要するに山にしろ何にしろ権利関係がはっきりしなくて、誰が引き継いでるかも分かんないから行政も手出せないし、誰がオーナーかをこう紐解いていくことができない土地が日本全体で九州と同じ土地あるんです。だからもうどれだけ行政があれ、だから法律変えるしかない、ね、そうそう、間抜けなんですよ。そうそう、政治家がそこを、うん、何年間か税金が払ってない土地はもう没収だと、そうそう、いうふうにしないと、うんうんうん、それはドラスティックなことやらないと無理だね、はい、そうだって、たぐってたぐれないんだから。そうです、だからそういうのやらないから、駅前再開発とか止まっちゃって、うん、L 字のまんまとか、うん、そういう変なありますよね、あるし、うん、だから日本人が資産形成するような法律にちゃんとしてないっていうところがやっぱ問題だと思いますね、はい、本当はもっと何倍もの土地の値段作って町の総合開発とかできるはずなんですけど、一軒連絡が取れない人がいるだけでもうその区画が丸々もうその処分できない、ボロい家がある以上もう値段が上がらないっていうところがいっぱいありますから、はい、でなんか虫が湧いたりとかいろいろしちゃいますんで、はい、そうですね、できないんだよ。だからなんか そういう新たな法律を作るしかないよ。そうですね、これからもうその人口も減ってね、そうです、家も空き家が多くなり土地も使う人がいなくなっちゃうんだから、
やっぱ欧米型の高級住宅地っていうのを作れるようにしないから、結局すぐその土地を割譲したりとか、そのまあアパート建てられちゃったりとかして、なんかいい住宅地っていうのが日本はやっぱないですよね。これだけの先進国、世界3位の経済圏なのに、なんかあのヨーロッパとか行ったらあるような、あのアメリカとか行ったら高級住宅地が全然ないっていう。これからだからやっぱそこら辺を変えなきゃダメだね。政治家が海外視察とかよく行ってるのに、何見てきてんだろうと思いますよね。あの市役所の人とか都庁の人間とかも、あの公務員の人がね、海外視察よくしてるのに、何にもその日本のこの国民のね財産を増やすっていうことを何にもやってないっていう、ただの観光旅行しかしてないっていう、ちょっとなんか腹が立ちますね。なんでこんな住宅地を作れないんだろうっていう、僕ら行ったらいつも思いますけどね。不動産はあのやっぱ少子化を超える対策を打ってないんで、あの人口減少に対してのね、